明日から3月です。信州にも南から春が近づいています。県最南端の天竜村では寒桜が見頃を迎えました。あいにくの曇り空となり、時折日が差し込む天竜村の JR 飯田線稲子沢駅。寒桜の甘い香りに誘われ、目白がやってきました。稲子沢駅の寒桜は県内で一番早く咲く桜として知られています。これからの時期になりますと、ソメイヨシノなどが咲いてきますし、お祭りなどあり、とても賑やかになるので、ぜひ天竜村にお越しいただき、春を先取りしていただけたらいいと思います。この寒桜は2017年の台風で倒れてしまいましたが、翌年から毎年花を咲かせています。今年は例年より10日ほど早く開花し、今は七分咲きです。一方、県内有数の長芋の産地山形村では、春の収穫が間もなく最盛期を迎えます。越良二さんの畑では、長芋を傷つけないよう一本ずつ手で掘り出していました。長さおよそ70センチ、重さ1キロほどです。長芋は春と秋の2回収穫され、秋掘りに比べて春掘りは冬を越したことで粘りや甘みが増すということです。山形村の長芋は県内を中心に出荷され、スーパーや直売所に並びます。